さあ改めて入場、はい、いいですね。さあ選手入場です、うん、まずはウィナーズ側の第一試合ということですね。さあ入場でございます皆さん、うん、盛り上げていきましょう。シンガポール2位だからクリス・ホーンとしてはもうやっぱ超取りたいでしょうね。そうですね、うん、惜しいところで逃してますから。そうですよね、うん、でも手応えやっぱ感じてんじゃないですか、うん、シンガポール2位でかつ今回のフランス大会でまだウィナーズ、うん、いや確かに確かに負けてないですけどね。これでダメでもまあ一応ワールドウォリアーの方でもね、ね、そのチャンスまあまあありますからね、うん。さあヒューマンボーン、そしてヒューマンボーン、うん、いいですね。まあここはでも遠い地域なんで対戦経験はね、うん、あるでしょうから、うん、なんなら練習相手レベルな気がしますからね。なるほどなるほど、だからド派手やな、うん。まあ仕掛けるとすればヒューマンボーン側かなって感じがしますね最初にね、うんうんうん。でもクリス・オン特筆すべきは CPT シンガポールでもあったんですけど、飛びの鋭さがとんでもないんですよ ね、結構ねやっぱりチュンリー気候圏だったり遠距離から、うん、まあ、飛びにやられやすいキャラでもあるので、うん、その辺りどう刺さってくるのかっていうのはちょっと注目してますね、うん、飛びの距離がすごかったもんね。1秒先見えてんのかぐらいの感じでね刺すもんね。かける JP にも通しまくしゃがみ中盤のやっぱセンスがね、うん、露骨に振るわけでもないんで、うん、結構かなりバランスいいんですよね。相手が中盤警戒し始めたなみたいな時に結構飛んでくるんで、ね、はい、でしかも確か前日初日かな、ネロ MD をね、クリス・ウォン剣戦をやってきてて倒してまして、はいはい、まあ、その時も立ち回りもかなり盤石だったので、はい、うん、さあヒューマンボどう対応していくかっていうのをちょっと注目してますね。いやすげえ、なんかもうマジ、うん、もうかなりなんか緊張感あるな。うん、そうですね、トップ8でもまた横並び対戦でモニター1つなんですよね、はい、これが今回フランスプレミア結構特徴的で、まあ、ちょっと特色ありますね。確かにすごい近いっすよね、うん、横の感覚が。だからねそこでの番外戦術ももしかしたら、うん、手元がちゃんと見えちゃうとかね、とか横でガチャガチャしてフェイクボタンを押すとかありますからね。そっか、ガチャガチャバーンっつって何もしてないとか。なるほど、あるんですよ時々式、うん、時々式有音圏無音圏ですね。有音圏無音圏の類が、こういうとこだとねめちゃくちゃそういうの逆に効果的かもしれないですよね。なんか意識してなくてもこう視界に入っちゃうとまた気が散るとかっていう。そっかそっか、うん、そんな戦術もあるのかもしれない。はい、さあ緊張感が高まります、うん、さあちょうど10個差なんですね。そうですね、右手側のヒューマンボム、まあ、若く見えるんですけど、はい、スト4シリーズからのトッププレイヤーなので、ベテラン、はい、かなりのベテランですね、うん、我々に近い年齢ということで。そうですね、クリス・ホーン選手は僕初めてその今回、うん、認知したというか、はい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 、5の頃はプレイされてた。5はね多分ガイルとか、はい、そう、そうね、ナッシュとかがね多かったですね。アルティメットグラドマスターのナッシュであまり目立ってなかったんですよ、はいはい、もちろん CPT とかには参加してたんですけど、まあやっぱりちょっと難しい感じ、ここまでの存在感はなくて、なかった、うん、だからまあ今回かなり気合が入ってるのか、それとも今回のスト6がめちゃくちゃ合ってるか、まあ、彼のスプレースタイルとあとキャラクター選びもかなりね、良かったのかもしれないですね。結構堅実なスタイルなんで、うん、なんでやっぱりねタイトルが変わった時によりそのゲーム性に合うプレイヤーというのはいますからね、はい、さあいよいよ始まるオフラインプレミアフランス大会最終日、クリス・ウォン・ルーク対するはヒューマンボム剣、いってみましょう。おめでとうございます。まあ初手まずクリス・ウォンいいっす ね、波動に対してのジャスパから中足ラッシュが非常に強力な中で、まあ、しゃがむ中パンチも強力なのはこのクリス・ウォンのルーク、前のめり逃がさ、まあ、簡単には逃がさない。さあおっと、これはガードになったか、中足ラッシュからの攻めだったが、さあ珍しくクリス・ウォンがバウトしながらもう倒しに行くか。クリス・ウォン結構こう、ね、積極的なラッシュも時には使ってくるんですよね。そうですね、この辺り安定型ではない。前捨てにはしゃがみ中パン、お見事。ルークがバーンとしてもその後バルカンブラストなどで待てるんで、あの戦法は強力ですね。そうですね、そこは波動拳を使っていくヒューマンモブだが、さあ調子いいラッシュ、やはり昨日から見ていたこのヒューマンモブの中足の鋭さ、地上戦のうまさがこの剣を非常に支えている印象、はい、あ、いい飛び。クリスに対してもそこは飛びで画面端を作っていくか。画面端一文字相打ちになる。さあ前に来て小技を、さすがのクリスオンもきつそう。そうですね、うん、
さあベテランらしいいい前取り、ただもういい後ろに投げて、パンだと、さあこれはもうワンタッチ圏内、どうする、何を選ぶか、初見中パンチを振って、うん、中足を振ろうものならというところ、さあ前に出て、はい、さあ小技刻みから前に出るがバーンとしてしまったのは左側ヒューマンボム、さあサンドブラスト削りがある状況だが、どうする、あと一発踏んできた、ふーからのバード対決になった、粉塵勝利、素晴らしい、すげる、素晴らしい、踏めるには粉塵勝利、いつもバーンアウトしてたんでね、削りたくとしてはすごい強力です、粉塵勝利、そこはどうする、さあ信頼から前に出るか、さあペイルライダー使っていく、この後の置き攻めでダメージを取られたくないですね、ボム、そうですね、しのげるか、バーンアウトが最悪のコースだが、さあどうするか、かなりの体力差がついてしまった、ここもさあ中足スカルとこうなる、この人の差し合いも非常にうまい、まずはクリス・ウォン、勝利条件は3試合選手です、いやせっかくあのゲージ温存できたのにも使わさない、うん、で倒しきりましたね、うんですね、いや強えな、まあ、あのここまでヒューマンボムが中足払いを全然スカらない で、うん、でうまく刺してたんですけど、最後ね焦ったところ、まあ、スカったらあの打ちますよと、はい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 、殴りますよっていうことでね、非常に強力なルークのしゃがみ中パンチ狙ってましたね、ちょっと今のところヒューマンボムのやっぱりメインのダメージソースが、うん、まあ、中足指導っていうところがあるので、はい、ちょっとリード取られた後はね中足以外にどう崩すかっていうのが、そうですね、めちゃめちゃ歩くな、さあジャストから前に出て、さあ画面端に行くのが非常に重要、さあまたもやクリス・ウォンペースで始まった2試合目、さあ同じ地域ということでここも波動の出かかり、しゃがみ中盤の置きどころが非常にいいクリス・ウォン、いやちょっとやはりヒューマンボムが窮屈に見えるか、うん、様々なこの中遠距離での行動を咎められている、ここは中足中盤無理にラッシュもしない構え、インパクトはっぱりするが、マジで、マジ、もう1回来た、さあ陣雷多めと見るや否や割り切ってましたね、そうですね、見てんのか1秒先、インパクトからのインパクト、インパクト後のインパクト、そうですね、まあでも日本にはあれもう一発やって3回回ったやついるんでね、はい、まあ何でもありというところでしょう、ストリートファイター6、さあただやはりヒューマンボムなんとか自分のペースを作っていきたい、さあタッチも結構使い始めているが、うえっ、さあフォア、いやこれバーンアウトが、そうですね、うまく触り続けてバーンアウト、またもやクリス・フォンのペースになっている、うまい、そこ後ろ、いや間に合わないか、まあただバーンアウトはしのげそうっすよ、うん、これはあー使った、陣雷からの、そう、そうですね、 SM も打ち込んでいく、さあなんとかして自分のターンに自分のリズムにしていきたいのヒューマンボム、ふわっと取ったとになって、さあこの前に投げさせない、さあそろそろやばい状況になるぞ、クリスモンはもう前に、ローキックを見ていた、クリスモンバーンアウト中のこのタッチシューピー単発作に CA うまいんですよね、これで時の選手もやばい、マジなんだけどマジあの補正が乗らないんですよタッチシューピー、そうですね、しかもあなるほど、ね、まあ、この試合からヒューマンボムがローキックタッチオーキックを使い始めていたところ、はい、うん、完全に読み切ったかのように小技ではありましたがうまく合わせて、そこからのペールライダー、これで2対0。あれであのシンガポールの時も時戸選手のバ、うん、インパクトをタッシュ PSA で返してて、クリス・ウォンが、ね、得意技ですね、彼の。なるほどね、ここで出してきたと。うん、はあ、コメントでも、いや、終わるんかーいってコメントたくさん来てますね。古田さんもびっくりしてましたね。いやーそうっすね、まあ、結構バーンアウトしてるんで、うん、まあ割と、捨てラウンドなのかなと思ってたんですけど、うんうんうん、リーサル狙ってましたね、思わず、そうですね、うん、終わったんだがって言ってました、終わったんだがさあとえ三先ですから、そうですね、そうですね、ここが昨日とは違うところですよね、インターバル取っての3試合目、はい、キャラクターにチェンジはないんですが、
ころ。ただね、ちょっといろいろなことをもうクリソンが噛み合わせているので、ここもバックステップから読み勝っているのはクリソン。左側ちょっとボムが終始きつい状況なんですよね。まともなダメージ指導が入ってないんで、しゃがみ中ピンに困って波動と立ち強系やってるんですけど、それがね、どっちもしのがれてるんですよね。今度波動ジャスパー取ってシューパーうめえな、しっかり押してきてるんで、はい、おっとこれは当たらない、チャンスになる、切り替えになる。さあ画面端の攻めだが、さあここでジャスト、さあローキックは完全に狙いを定めて、さあぬるぬる歩いて投げ誘い、マジこれは地上での精神的優位があるんで、いやーできる行動。まあ立ち指パニカン、しゃがみ中ピアパニカン限定コンボですね。でもないそこはという間にリーチですね。これ逃がしたくないぞ。そうですね、リーチはかかったんですが、ヒューマンボム、ここはなんとか1ラウンドいい形で取りたいですね。もっと高くてしっかりと割り込んでいく。わー、マジよー、狙っていた。そうだな、これは使うでしょう。透かして、あー、釣り出した。対空釣りもうまいんですよね。やばいな、ボムどうする。まあ、飛びがうまいだけに、いざ釣り行動も効果的であると。さあこれで、さあ SS3 は溜まったが、ヒューマンボムどうする、間に合うか。さあニュートラルも見せて、技を振ってみろよと言わんばかりは右手側、中盤中盤クリスウォン確認してますね。さあ前に出る、深かったがヒヤリとする。さあとにかく技を空振らない、当ててきますね。そうなんですよね。うん、そこ打ってた、あれ、これは、いやこれ判断迷った苦しかったな、粉塵ヒューマンボム停止行こうとしたんかな、今出なかった、出なかったんかな、たしかに PCA でも終わるような状況だったんですけど、いやそこゲージ落としたかったんでしょうね。うん、